並んでるの。いないね。まだね、私がキッチンにいるから何人かにご飯もらえると思ってるんだと思います。寝ててください。こうやってカメラを回し始めるとね、動きが変わるんだよね。ちいちゃん、散歩行こうね。なんかいいじゃん。遊んでたの。